私の名前は花村鈴。どこにでもいる普通の主婦だ。夫の健一とはもう結婚して30年、娘も息子も社会人になってもう一安心。まだまだ働かなきゃな。老後も心配だし。そうだな。このご時世何があるかわからないしね。たまに贅沢をしながら夫と共働きで頑張ってきた。そんな中、娘が1年ぐらい前から付き合っている彼氏リオン君との結婚の話が出ている。電話で軽く連絡を受けた時は夫婦で喜んだ。よかったじゃない。うん、今度あちらのご両親にご挨拶に行ってくるよ。写真も見せてもらったし、デートの時はデートだって言って出かけていくし、まあそのうち紹介してくれるだろうと思ってた時だった。写真を見る限りどこにでもいる普通の男の子って感じだし、高卒で地方から出てきて割と有名な会社の工場で勤めているそうだ。次の3連休の時にでも行くつもりなんだ。そうなの、無礼がないようにね。娘は心なしか嬉しそうだった。そりゃそうよね、結婚するんだもの。母親としては寂しい気持ちもあるけれど、夫なんて泣きそうになってたし。そして3連休1日目。じゃあ行ってくるね。あちらのご両親によろしくね。手土産を持たせて見送った。少し私もドキドキしている。あっちが終わったらきっと私たちの方にも挨拶に来るだろうし。お前には娘はやらんとか言った方がいいのかな。やめなさいよ、ドラマとかじゃないんだから。夫と軽口を叩くものの、内心落ち着いてはいられない。3連休は夫とのんびり過ごし、娘が帰ってくるのを待った。姉ちゃんも結婚か。そうよ、あんたも顔合わせの時はしっかりね。はいはい。息子も彼女がいるらしいけど結婚までは聞かないな。まあ子供にはそれぞれ人生があるし、私が何かをせかすものでもない。そうして終わった3連休。ただいま。おかえり、どうだった？なぜか娘の顔色は暗い。ああ、相手のご両親に紹介して結婚話に進むのかなと漠然と考えていたが、戻ってきてからの娘の様子がおかしい。相手のご家庭どんなだった？とわざとらしく聞いてみた。すると娘は暗い表情のまま話してくれた。妹と弟がいるってのは聞いてたんだけどね。うんうん。実際は妹が2人と弟が5人いた、だったの。え？いやいや、まだそれなら大家族なんだねで終わるはずだったのだが。それと彼のお母さん妊娠してて、あと一番上の妹さんも結婚してないのにお腹が大きかったんだ。なんというか絶句してしまった。彼の母親は感じが良かったらしいけど、父親の自分を見る目つきがなんだかいやらしく感じたらしく、話しながら思い出してブルッと震えていた。しかも彼がさ、うちはこんな風だから結婚しても仕送りしなきゃいけないって。でもそれは親に強制されてるわけじゃない。弟も妹も可愛いから自発的に送金してるって。未来なら理解してくれると思って連れてきたんだって言うんだよ。そういうことは話した上で、帰りの新幹線の中でプロポーズされたらしい。でも返事できなくて保留したままなんだと。もっと話したの？いろいろと。うん、彼は離れて住んでるから普段付き合うことはないって言うけど、果たしてそれで済むんだろうかと考えちゃうの。ごもっともだ。大家族で結婚しても仕送りまでするとは。彼の家族のことは別として、彼への気持ちはどうなの？と聞いてみたらがっくりうなだれた。今はよくわからない。最初は優しくて気が合う人だと思って結婚を意識して付き合ってきたけど、現実的に考えたら今は彼の前に彼の家族の映像がチラチラしちゃうんだよ。未来。娘はただただ悩み部屋に行ってしまった。母としては正直やめてほしいと感じた。100歩譲って子沢山なのはよしとしても、まだ未婚の娘が妊娠中ってのがどうも引っかかる。母親が今も妊婦だとか、そういうだらしないとこも、長男が仕送りしなきゃいけないほど生活苦しいのにまた妊娠中とかなんでって思うし、娘からはまだお父さんには話さないでって言われてるけど、そんなの無理でしょ。その日夜中になってから夫に報告した。全部話してやっぱり夫も、未来がいいならいいけど苦労するのは目に見えてるからな。だよね。結婚やめなさいなんて面と向かって言えるはずもない。だが娘が不安になってるのは確かだ。静観するしかないかもね。本人が決めることだから、親が出たら変に揉めるよ。うん、残念ながらそうするしかないだろう。幸せな選択をしますようにと願って1週間、娘があっさりとお別れを告げてきた。別れてきたわ。え？もちろん勝手に決めたわけでなく、彼ともかなり話し合ったようだった。
やっぱり好きなだけじゃ結婚できないってのが結論が私の中で出たの。子供が欲しいし、できれば二人。子供には望む教育を受けさせてあげたいし、そう思うと自分たちの生活で多分精一杯。とても彼の実家を金銭的に援助する余裕はない。未来。彼の家での彼の様子を思い出したら、この人と結婚しても自分や子供が一番目にはならないんだろうなって思ったんだよね。それでプロポーズの返事としてそのまま話したそうだ。これから二人で作っていく家庭の理想が食い違ってたら結婚は無理だと断ったのだと。彼氏は激高したようだ。お前も元カノと一緒かよ。彼氏、娘の前に付き合っていた女性にも同じような言葉で答えられたそうだ。そして彼氏にはどうしてもそういう考えが理解できないらしい。彼氏にとっては実家もこれから二人で作る家庭も同じように大切だし、実家が困っていたら助けるのは子供の役目。どうしてそんなに冷たく割り切れるんだって批判めいたことも言われたんだと。これはもう反論しても説明しても理解してもらうのは無理だったわ。それで終わり。母としては娘の判断は間違っていないと思うけど、とだけ言ったけど、本当は彼氏に対して言ってやりたい。伴侶の実家を助けることをダメだと言ってるわけじゃないってことが理解できないようなボンクラに娘はやれんと。それでいいのね。うん、バッサリ終わったよ。お父さんにも話しておいて。娘の選択は間違っていない。ほっとした自分もいた。もう忘れて婚活でもしてみるよ。うん、未来、早く忘れた方がいいわ。夜には夫に話し、同じくほっとしていた。これでよかったんだ、そう思っていたのだが、その週の日曜日、気晴らしに家族で買い物でも行こうかと外に出た時だった。ドアが開いたと同時にババッといきなり現れた人物が娘の彼氏と知らない男、そして母親らしき人だった。え、何、何の用なの。勝手な婚約破棄をされたとのことで、未来さんには慰謝料を請求します。はあ、なんとびっくり。彼は自分の母親と弁護士みたいな人を連れて突撃してきたのだ。しかも婚約破棄による慰謝料請求だなんてありえない。一体何事ですか、突然来るなんて。俺はあなた方の娘に一方的に別れを告げられたんですよ。母もみんな傷つきました。だから毎月100万ずつ慰謝料として払ってください。あんた何言ってんの。書類を準備してきたんで早くハンコを押してもらえます。うちは子だくさんで困ってんだからね、早くね、今月からね。こんな名刺も出さないバッチもない弁護士、信じられるはずもない。私たちが何かを言う前に息子が冷静に彼氏たちの前に出した。まずどこの弁護士さん。は？個人弁護士ですよ。名刺はどこの事務所に勤めてたんですか。あ、なんでそんなの話さなきゃいけないんですか。関係ないでしょ、早くお金。いや、僕新人弁護士なんで結構つてもいる世界ですからね。先輩たちに名前を聞けばわかりますよ。そう、息子は弁護士資格を取得したばかりのひよっこ。ニコニコと笑いながら名刺と手を差し出したが、相手は出してこない。え、ないんですか、本当に弁護士なのに。そんなのどうでもいいでしょう。怪しさプンプンの弁護士、信じられるわけがない。弁護士を名乗るのは違法ですよ、警察呼びますね。俺は本物だ、早くこの書類にハンコ押せ。どれどれ。ペラッと出された紙には、私はリオン君を傷つけました、お詫びに毎月100万払いますとしか書いてなかった。いやー、これはないっすね。うちの事務所で書いたら平手打ちが飛んできますよ。あ、例えです。素人の私たちでもおかしいってわかる。まさか本物がいるとは思わなかったのか、彼と弁護士、母親は焦り出していた。警察呼んだ方がいいわね、脅されてるようなもんでしょ。そこまでのことじゃない。そこまでのことですよ。素早く夫が家の門まで行き、ガチャリと鍵をかける。あわあわしだす3人、その間に私が通報。すぐに警官が来た。なんかこの人は弁護士を名乗ってるみたいなんですよ。へえ、どこの事務所の方、連絡取ればわかるかな。だからこいつは俺の友達の弁護士なの。どこに勤めてるとかはないの。ああ、なんとなく分かってきた。この偽の弁護士、ただの彼の友達なんだろうな。むちゃくちゃな方法で慰謝料を取ろうとしてきたんだ。応援の警官も来て、私たちとは別々に話を聞かれた。案の定というか、すぐに嘘だと判明する。あのね、なんでこんなことしたの。僕ら呼ばれたからには、はいそうですかで帰れないよ。だって前の彼女にも振られて、未来にも結婚できないって言われて、俺の生活だって苦しいのに、結婚すれば家族も養える、やっとみんな幸せになれると思ったのに、悪いのはそっちだ。私は何人も子供を産んでるんですよ。子供が親を助けるのは当然です。その嫁も私を助けるのは当たり前でしょ。それを放棄するなんてありえない。
自分勝手な言い分に頭にくる。黙っていられなかった。じゃあうちの娘は黙ってあなた方に尽くせと言うんですか。娘なんだから当たり前でしょ。家族だから助け合うのは当たり前だ。あんたね、いい機会だ。我慢していたことをすべてぶちまけた。うちの娘は召使いやお金を運んでくる道具じゃないんですよ。本当はリオン君と温かい家庭を作りたかったはずです。だったらあのね、夫婦ってのは生まれ育った自分の家庭とは別世帯なの。実家を助ける気持ちは悪くないけど限度があるでしょ。自分の子供に不自由な目に遭わせてまで母親を助けたいなら勝手にしてください。うちの娘に一切関わらないで。ブルブル震え出す彼氏。こんなことを言われたのは娘の次に二人目だから、自分がおかしいのかと気づき始めてくれたのだろうか。しかし母親の方はさらにヒートアップ。なんなのよ、私は何人も子供を産んでるのよ。無計画に産むのはまた違う問題ですよ。子供にまでまだ援助させるのは違います。うるさいわね。あんたらが私に謝って慰謝料を払えば解決なの、わかった？わかりません。未来も意を決して口を開いた。ねえ、結局あなたは何が一番大事なの？え？結婚したら私やいずれ生まれる子供が一番になるんじゃないの？自分の実家が大切ならお嫁さんを巻き込むのをやめて一人で働いて支えたらいいよ。そんな。そこまで言ってようやく謝り始めたが、もう何もかも遅い。偽弁護士は逃げようとしたがあっさり捕まって警官に説教されていた。うまくいったら報酬をくれるって言うから。あまりに浅はかでしょ。そのまま3人はパトカーに連れられたが、ずっと彼のお母さんは暴れていた。妊婦なのに。悪いのはあっちでしょ。私は偉いのよ、話してよ。それから彼のお父さんにも連絡がいったが、やはり夫婦、うちは悪くない、婚約破棄したあいつらが悪い、生活を助けろというだけだったらしい。偽の弁護士まで用意されていたので、しかるべき罰は受けてもらうことに。その後彼の母親は子供を出産、しかしまたすぐに妊娠。同時に彼の父親がいきなり好きな人ができたと失踪してしまったそうだ。さらに困窮する生活。泣きながら彼が未来に電話してきた。なあ未来、助けてくれよ。うち父さんがいなくなっちゃったんだ。え、だから何？もう別れたよね。でもまだ俺のこと好きだよね。ううん、全然。じゃあね、連絡してこないでね。堂々と元カノに助けてもらおうと電話してくる神経がすごいわ。それから彼はいなくなった父親の代わりに大黒柱として実家にいるそうだ。母さん頼むよ、働いてよ。俺だけじゃ無理だよ。何言ってんの。パパがいなくなったら家族を養うのは長男のあんたでしょ。私は忙しいの。結果ろくに面倒を見ない母親の元で育った彼の弟たちは、近所をうろうろして食べ物をねだったり、家についていこうとつきまとうので通報され、そのまま施設に引き取られる話も出ているそう。彼は一生あの母親を養うために生きていくんだろうな。結婚していたらどうなっていたか、背筋がゾッとする。そして彼は、今日は婚活で知り合った人とご飯に行ってくるから明日も。精力的ね。当たり前じゃん、結構楽しいしね。そう、よかったわ。無理しないようにね。もう彼のことなどなかったかのように生き生きと仕事と婚活を楽しんでいる。まあ本人が幸せなら誰だってよかったけど、リオン君のような人と結婚したら絶対幸せにはならない。親としてできることはもう少ないけれど、この子が後悔ない生き方ができるよう見守っていきたいと思う。ご視聴ありがとうございました。また見てね。